そうでもって次からは2人のステージになります。あやさっき呼び間違えるのやめてくれない？ごめんタイミングです。どうもはじめまして、あやほざわると思います。どうぞよろしくお願いします。はい、マクロス7から突撃ライブハートを聴いていただきましょう。よかったら手貸してちょうだい。 Let's go 突き抜けようって夢で見た夜明け、まだまだ遠いけど Maybe どうにかなるのさ、愛があればいつだって俺の歌を聴けば歌の中とさ二つのハートをクロスさせるなんて夜空をかけるラッパー女子も歌う一瞬だって長くできる翼を振ったら Rock with me Baby 何とかするからその手を離さないで俺の歌を聴いて場を出せよ最後まで諦めちゃいけないで明日をラッパー真っ赤な奇跡を描きときめきと微笑みをばらまいてゆけ全ての心にラッパー火花が散りそうなテレパシー溢れる思いは流線突撃ラブAlright 新宿アイランドちゃんは盛り上がってますか？よろしくお願いします。夜空をかけるラッパー燃える想いを乗せて悲しみと憎しみを撃ち落としてゆけお前の腕にもラッパーまっすぐ受け止めてときめきと微笑みをばらまいてゆけ全ての心にあった火花が散りそうなテレパシー溢れる想いは流線で突撃ラブありがとう。